最初はゆっくりとその形を見せて、次に普通の速さで演じてみる。一つ目は片襟からの崩しである。次も同じく片襟の腕の払いからの逆攻め。この技をもう一度スローモーションで再現してみる。次は面付きからの変化技。同じく面当てからの変化技。次も面打ちからの変化技である。最後に出てくる取り付け技は14代石谷武雄が使った豪遊取り付け。今まで見てきたように本体陽神流柔術は実戦に即した技として伝承されている。入り身転身の柔軟な身のこなし、鋭く対決する一瞬の利合、逆技から投げに入る瞬間の当て身または蹴り、手刀は実に鮮やかである。